今日はものすごく風が強いです。キュウリが風の影響で折れてしまいました。キュウリ、あれ、やむを得ないですね。こっち高いキュウリなんで400円のキュウリなんでまだ良かったです。こっち安い方のキュウリなんでまあしょうがないとしてですね、自然現象なんでやめたいと思います。こちらがやっぱりね、ぐったりしてるんですよ、スイカが。スイカは元気なんです。こっちも元気です。ものすごく元気です。葉っぱ折れてますね。葉が折れてしまいました。風でやむを得ないです。で、開花満開です。満開、いい感じです。ピンクのです。もうちょっとですね、来週ぐらいですね。